こんにちは、脱力系マクロビチャンネルのやっちゃんです。今日はですね、豆乳と切り干し大根で豆乳ヨーグルトを作っていきたいと思います。豆乳ヨーグルトって玄米を入れて作るっていう方法結構ポピュラーだと思うんですけれども、切り干し大根でも作れるよって噂を聞いてやってみたら本当に作れました。なので今日はその方法を紹介していきたいと思います。それでは行ってみよう。材料は無調整の豆乳と切り干し大根です。まずですね、豆乳を小鍋に入れて沸騰しない程度にね、温めます。ちなみにね、器具とか容器は全部熱湯消毒をして滅菌をしておきましょう。滅菌した容器に豆乳を移しまして、40度になるまで冷まします。40度に冷めたところで切り干し大根を投入します。浸しましたらふわっとね、ラップをして40度ぐらいの温かさがキープできるところに丸1日くらい置いておきたいと思います。ホットカーペットの上とか、こたつの中とか、保温ジャーの中とか、ヨーグルトメーカー持ってる方はね、そこでされるといいと思います。私はいつも玄米ご飯を保温しているジャーの上に乗せて、タオルをかけて、そしてその上に座布団を乗せて、こんな風に保温にしておきます。だいたい40度ぐらいの保温がいつもできています。丸1日24時間で切り干しを豆乳に漬けたものです。どんな感じになってるでしょうか。少し緩めですけど、ヨーグルトの感じができていると思います。その味を見てみたいと思います。ちょっと切り干しの香りもしますけど、酸味もあってしっかりヨーグルトの感じになってますね。切り干しが結構甘い、甘みが出てて美味しい、すごくヘルシーな感じの味になってます。このままだと切り干しと一緒に食べなきゃならないので、これをですね、さらに豆乳を用意します。40度ぐらいに切り干しのヨーグルトからこちらの豆乳に移して、これを混ぜて、そしてまたね、ラップをして40度ぐらいのところに丸1日ぐらい置いておきましょう。40度のところに置いておいたものがこんな感じです。結構固まってるのがね、見えると思います。早速どんな感じか見てみたいと思います。おー、これはいい感じでヨーグルトっぽくなってますね。お味の方はどんなか見てみたいと思います。やっぱり大根が少なくなってる分だけあって、大根の匂いがほとんどしなくなってますね。これならね、普通の豆乳ヨーグルトとして全然食べられると思います。酸味があって、豆乳の甘みもしっかり出てるので、ヨーグルトっぽくなりました。今回ね、切り干し大根で豆乳ヨーグルトできるかなっていうことで検証してみましたが、しっかりとヨーグルトになりました。これ多分ね、また豆乳に足して作っていけば、どんどんね、増殖できるのかなと思います。よかったら作ってみてくださいね。じゃあねー。